その時は私も一緒に行くから。つまり、それもらってもいいってことですか？誰か説明してもらおうか。サシャが放屁した音です。この敵様か。少しは慎みを覚えろ。怪我はない。おかげさまで。ならすぐに立つ。その挙句ただ突ったって森に入る巨人を食い止めろと。ミカさん、この音何だと思いますか？森の中で大砲でも撃ってるんでしょうか？突然何？待ってください。さっきの悲鳴聞いたことがあります。私がいた。だから注意しろと。いつもより100倍注意してください。森舐めたら死にますよ。あなた。私も山育ちなんだけど。野菜作ってた子にはわからないですよ。そう、確かにサシャの勘は結構当たる。それも主に悪い予感の時だけ。とにかく急がないと。お、待って。サシャ、こんなところで何やってるの？先ほど兵団支部に事後報告に行ったところ。助かったぜミカサ。怪我はない？俺は大丈夫だ。コニー、本当に4人で全部なの？ああ、全部だ。近くには誰もいねえ。動くと次はどこに当たるか分かりませんよ。とりあえずこいつらここに拘束して。つまり我々は自由の身だ。地下街から壁の端まで孤児や困窮者を集めて面倒を見る。コニー、早くサシャを落として。やってるけど、こいつ意識ないのに動いてんだよ。そしてこの子にサシャが撃たれて、もう助かりそうにありません。サシャが死んだ。さあな、敵であれ味方であれ信用できねえのは確か。サシャ寝ないで。俺何持っていこう。腹を下したら大変だよな。胃薬と歯ブラシと故郷の味を。何かハンジさんの話聞いてた？僕たちが平和を望んでいることを世界が知れば何かが変わるかもしれない。勝てなきゃ死ぬ。勝てば生きる。サシャが死ぬこともなかっただろうな。ミカサ、サシャが死んだ時エレンはどうしたと思う？涙を流したと思うか、悔しがったと思うか。ゴニー、寄せ。笑いやがった。一体何がそんなにおかしかったんだろうな。サシャが死んだことのどこが。説明してくれよミカサ。なんでエレンは笑ったのか。エレンのことは何でもわかるんだろう。とんでもない数の客が来るぞ。サシャ、今ポケットに何入れたの？地方の夜の物は何？